割と曲がゆっくりだったで悩んだけど見ときだよ。I did kind of expect 先行だから戦いを仕掛けに行くべき。はい、じゃあ次私のターンね。絶対勝ちたいなっていう気持ちで、まあ、もうとにかく楽しもう。本当にさらに王者の復活を見せましたよね。ギャングの流れは来てたと。バトルでは勝つっていうもう自信しかなかったので、このまま行こうっていう。正直勝ったな。